こんにちは、ミッキーです。今回は2024年最新レポートを銀座カフェ&グルメ6選としてご紹介します。日本の首都東京において流行の発信地として栄え続けている街、銀座。近年はインバウンド需要もあり、日本人よりもむしろ外国人観光客が多いようにも感じるエリアです。そんな需要が高く、お店の入れ替わりが早い銀座だからこそ、様々な工夫を凝らしたお店が多いのも特徴的です。今回は外国人観光客の方々はもちろんのこと、日本人の方にとっても東京に来たからにはぜひ訪れたいようなお店を厳選しています。加えて日々のご褒美グルメとしても楽しめるメニューが多いので、ぜひ参考にしてください。このチャンネルではカフェ巡りなど日常を少し豊かにする情報をお届けします。少しでも応援してくださる方はチャンネル登録をして次の動画も見逃さないでください。ちなみに今回ご紹介するお店の Google マップ位置情報は本動画の概要欄から確認することができますので、実際にお店に訪問する際の参考としてご活用ください。まずはじめにご紹介しますのはスターバックスリザーブストア銀座マロニエ通りです。こちらは日本全国数あるスターバックスの中でも唯一無二と言ってもいいような特徴的なお店です。誰かを誘っていきたいスターバックスをコンセプトに、松屋銀座デパートのすぐ裏側に2019年9月に誕生しましたスターバックスリザーブストア銀座マロニエ通り。以前にご紹介しました東京中目黒のスターバックスリザーブロースタリー東京で焙煎されたスターバックスリザーブブランドのコーヒーとイタリアンベーカリープリンチの魅力あふれる味わいを一度に味わうことができまして、いつものスターバックスとは一味違うプレミアムな体験をすることができる店舗です。ちなみに本チャンネルでは先日イタリアミラノのスターバックスリザーブロースタリーミラノをご紹介していまして、そちらでは本場イタリアのプリンチですとか世界に6店舗しかないスターバックスリザーブロースタリーの様子をお届けしていますので、気になる方はぜひそちらもチェックしてみてほしいです。店内は基本的に明るい木目が特徴の内装。ダウンライトがたくさん設置され、温かみのある1階では香ばしい香りのプリンチのパンやペーストリーがたくさん販売されています。この後ご紹介しますけれども、2階に登っていただきますとまた違った落ち着いた雰囲気になっていまして、そちらでもゆったりとカフェタイムを過ごすことができます。繁華街である銀座は狭いカフェが多い印象なんですけれども、こちらの店舗はテーブルとテーブルの間隔が割と広くて、椅子も硬くないのでリラックスして座ることができます。私も東京勤務なので銀座のスターバックス結構訪れてるんですけども、割と席の間隔が狭くてゆったり過ごせない場所が多いかなと感じています。その中、やはり特徴的なスターバックスリザーブのお店ということもありまして、こちらの店舗はとてもゆったりくつろぐことができます。2階には専用のスタッフさんが案内もしてくれますので、そういった配慮も嬉しいです。実はこちらの店舗、以前にもご紹介したことがあるんですけども、ご紹介後の2022年2月にはリニューアルしています。訪れる時間帯によって違った楽しみ方ができる店舗へと生まれ変わっています。朝はいつものスターバックスとは一味違う新しい味わいのコーヒーで目覚め、昼は本格派のイタリアンを堪能することができるお店。カフェタイムにはプリンチの本格ドルチェとコーヒーで一息つくこともできますし、夜はお酒とイタリアンフードを片手に一日の疲れを癒すことができます。一貫してコンセプトはコーヒーとともに本場イタリアの味わいと食文化を楽しめるでございまして、一日を通してスターバックスえりすぐりの本格コーヒーとイタリアの食文化に触れることができます。先ほどちょっと触れました通り、スターバックスがイタリアに進出際はちょっと一悶着あったんですけれども、そういった背景はミラノの動画でご紹介していますので、調べていただければと思います。簡単に説明しますと、イタリアではエスプレッソ文化が主流になっていまして、コーヒーの楽しみ方はさっと訪れてエスプレッソをクイッと飲むようなスタイルなんですけども、アメリカ発のスターバックスに関しましてはコーヒーを楽しみつつゆっくりと腰を据えるみたいなイメージが強いので、その文化の違いがなかなか受け入れられなかったのかもしれません。さて、この日は仕事前の朝活としましてモーニングの時間帯に訪問しました。開店の朝7時から11時まで展開しているモーニングメニューはプリンチブレックファストとプリンチブレックファストフリッタータという2種類のメニューがございます。そのうちこの日はプリンチブレックファストをオーダーしています。
温泉卵にソーセージ、生ハム、サラミでタンパク質たっぷり。パン2種類、コルネッティとバゲットにサラダもついてとても充実したプレートになっています。もちろんパンはプリンチブランド。食の都、イタリア・ミラノで愛され続けてきた美味しさを東京・銀座でもいただくことができます。特にイタリア語で小さい角を意味するコルネッティは発酵バターを生地に練り込んで焼き上げられていまして、サクサクとした食感が特徴的です。もちろん気に入られた場合には1階のベーカリーで購入することもできますので、コルネッティとコーヒーだけ注文して職場に持って帰るというのもおすすめかもしれません。続いてご紹介しますのはメトアカフェ&キッチンというカフェです。オーストラリアカフェをコンセプトに誕生したメトアカフェ&キッチン。東急プラザ銀座メトア1階に2016年にオープンしています。メトア銀座は三菱電機イベントスクエアの名称。三菱電機グループの製品やテクノロジー、様々な企業活動を新しい形の映像や展示を通して無料で体験できる施設になっています。そんな施設の1階にあるこちらのカフェは自然の光が差し込む大きなガラス窓。白い壁にウッド調のインテリアが配置されたナチュラルな空間です。コーヒー豆はコーヒー大国のオーストラリアでも人気なコーヒーロースターオールプレスエスプレッソの豆を使用。過去に日本の焙煎所としまして東京下町特集でご紹介していますし、汐留のお店もご紹介しています。またオーストラリアの旅行動画の中でもオールプレスエスプレッソさんご紹介してますので、よかったらそちらも確認していただければと思います。そんなコーヒー以外にも美容に効果的なスーパーフードなどを取り入れたお料理や色とりどりのフルーツとエディブルフラワーに彩られた目にも美味しいスイーツなどが魅力たっぷりです。私も今年オーストラリアに訪れていまして、様々なご飯を食べてきたんですけども、その雰囲気を感じることができて、なんだか懐かしい気持ちにもなりました。空間に癒され、体思いのお料理に癒され、まさに五感が喜び、忙しい毎日を癒してくれる、そんな空間になっています。今回私が訪問したのはモーニングの時間帯。休日は朝8時半から11時、平日は10時から11時の1時間限定になっています。そんなモーニングのタイミングでいただきましたのは、こちらエッグベネディクトとフラットホワイトのセットです。他にもフルーツフレンチトーストだったりとか、アボカドベネディクトなど5種類程度のメニューがモーニングとして用意されていました。エッグベネディクトは半熟ポーチドエッグに程よい酸味のオランデーズソースが絡む満足感の高いメニュー。カリカリとしたベーコンや野菜もとってもよく合うプレートでボリュームたっぷりでございました。この日にいただきましたフラットホワイトはオーストラリア発祥のエスプレッソドリンク。いわゆるカフェラテよりもエスプレッソの割合が高く、エスプレッソで感じることができるコーヒーの風味が好きな方には特におすすめなコーヒーメニューになっています。こちらのメターさんのようにオーストラリアンスタイルのお店限定なのがフラットホワイトかなと思ってますので、ぜひこの機会に試していただければと思います。私もオーストラリア、シドニーだったりとかキアンズに行った時にはフラットホワイトこれでもかというくらい飲んだんですけれども、その時の味わいと変わらないぐらい美味しくこちらでもいただくことができました。またこちらの店ではランチタイムも充実していますし、ディナータイムも充実しています。カフェタイムにもホットケーキを中心に様々なスイーツとコーヒードリンクを楽しむことができますので、まさにオールデイカフェとして楽しむことができるような空間になっています。土日は特に混んでるんですけれども、ご覧のように平日の朝の時間帯は結構穴場になっていますので、ぜひ皆さんも利用していただければと思います。また先ほどご紹介しましたオールプレスエスプレッソさんの豆を使ったコーヒーはテイクアウトすることもできますので、コーヒー好きな方はこちらでフラットホワイト等のコーヒーメニューをいただくという用途でも使っていただくことができそうです。実際にこの日もテイクアウトしている方がいらっしゃいました。続いてご紹介しますのは2024年2月銀座に誕生したイタリア料理を生かしたパンとドルチェのお店パンニーニ。こちらパンニーニが入居します建物の2階はベルニーニ銀座といいますイタリアンレストランでございます。そんなベルニーニさんから生まれたパンとドルチェの専門店がここパンニーニです。2階のベルニーニさん自体も実は2024年3月にリニューアルしたとのこと。創業28年のイタリアンレストランとして1996年の麻布十番での開業、続いて2015年の移転後、銀座の地に根付いていたベルニーニ東京さん。
名前も新たにベルニーニ銀座としてリニューアルしていますので、そちらも気になるところですね。さて、お話戻りまして、パンニーニさん。こちらではベルニーニのレストランシェフが手掛けるこだわりのパンやコースの最後を飾るようなドルチェをいただけるのが大きな魅力。基本的にはテイクアウト専門店ですが、店頭のベンチでもいただけるお店です。店内はご覧のようにコンクリート調の壁を基本にスタイリッシュな印象でありながら、木目調のインテリアとグリーンが装飾された温かみも備えた空間になっています。そんな空間も相まってご覧のようにパンやドルチェもさらに美味しく見えてきます。こちらではレストランで培った経験を生かして食材や彩りの良さを意識した記憶に残るようなパンやドルチェを目指しているとのこと。パン生地自体はバター不使用で軽やか、健康的かつ毎日でも食べたくなるようなパンに仕上がっています。オープンは7時半と朝活にもおすすめですけれども、焼き上がりが揃ってくるのは11時頃とのことなので、タイミングはなかなか難しいです。私自身は今回遅めの昼ご飯としていただきましたので、14時頃の訪問でした。さて、今映していますのはスイーツ系のパンで不動の人気を誇りますボンボローネ。ボンボローネというのは丸い揚げパンにクリームなどを詰めたイタリアの伝統的なお菓子で、まるっとした可愛いフォルムが特徴とのこと。まさに銀座エリアでは初となります生ドーナツの食感を感じることができます。この日はこのボンボローニから2種類をテイクアウトしました。見た目もさることながら、もちろん味にもこだわりがございます。香料を使用していないので、どれも素材本来の美味しさを感じることができ、味わいが上品な点も特徴的です。さて、こちらが実際にいただきましたボンボローネのクランベリーヨーグルトとピスタチオ、そしてボロネーゼチーズパンです。ボンボローネのピスタチオ味、そしてクランベリーヨーグルト味はいずれも7月に販売開始。ピスタチオに関しましては数量限定メニューになっています。焼き上がりは12時頃になっていますので、ぜひ頭に入れていただいて確実にゲットしてみてください。今回ボンボローネと別にいただきましたボロネーゼパンも名物と言われています。一見カレーパンのような見た目なんですけれども、中には山形の蔵王牛を使用した自家製のボロネーゼが入っています。イタリアンシェフが手掛けているということで、味わい深く本格派のソースにまでこだわっています。さらにパン生地は中に具材を詰めてから一度発酵させていますので、時間が経っても柔らかい点も特徴的。そして今回ボロネーゼのチーズパンでございますので、トップにはパルメザンチーズ、中にはゴロッとしたプロセスチーズがたっぷり入っています。他にもたくさんの魅力的なメニューがありますので、ぜひその味も試してみてほしいです。続いては銀座のランチとしてぜひいただいてみてほしいお店、焼肉牛五郎の銀座店です。ご存知の方もいらっしゃるかと思いますけれども、こちらは食べログ焼肉百名店2023にも選出されています。銀座中央通りキラリと銀座の中にあります焼肉牛五郎。2018年11月以来、激戦区の銀座エリアで人気を誇る焼肉店です。系列店にはミシュランガイド東京を6年連続で獲得したことのあります上西麻布もありまして、そのクオリティはお墨付き。今回はそんな抜群に美味しい焼肉をお得なランチセットでいただいています。今回のランチセットは牛ごろというセットで4300円でいただけるランチメニューになっています。ランチに関しましては月曜日と火曜日を除く時間帯でやってますので、その点はご注意ください。また人気店ではあるんですけれども、予約も可能でございますので、私も訪れる際には予約するようにしています。さて、こちらがランチセットでいただけます数々のお肉。提供される牛肉はすべて国産黒毛和牛の中でも最高級とされています A5 ランクの未経産牛のみ。未経産牛というのは出産を経験してないメスの牛のことで、その他の牛肉とは肉質と脂質が全く異なっています。デザートにはジェラートもついてくるんですけども、厚切りタン、厳選赤身、内もも、特選部位2種、中落ちカルビ、クラシタの計7種類がついたお得なセットになっていますので、ぜひお試しください。続いてご紹介しますのは、パンケーキで有名な銀座リンドをプロデュースドバイハノンさんです。新富町の落ち着いた路地を歩くと現れます茶色ののれんと木目調の外壁の銀座リンド。一見パンケーキ店というよりかはバーのような佇まいです。外にはテラス席もあるんですけども、入っていただくとカウンター席やテーブル席も備えています。
特に外国人観光客の皆さんにとても人気なお店とのことで、いつも賑わっていまして、入店待ちになってしまうことも多々あるようです。今回は平日の昼間の少し空いているタイミングを狙っています。ラストオーダーが3時なんですけれども、平日の昼間の2時頃は結構穴場かなと思ってますので、ぜひそのタイミングを狙っていただくといいかもしれません。そんな銀座林道は2023年12月、沖縄の人気パンケーキ店が東京に初進出する形でオープンしています。沖縄チャタンのアメリカンビレッジ内で人気のパンケーキ店、シーサイドカフェハノンがプロデュースしたお店で、沖縄本島でも大人気。朝食としてパンケーキを求めるアメリカ人のお客さんを中心に連日行列ができるほどだとのことです。ここ銀座林道の売りは何といってもパンケーキ。スイーツというイメージが強いパンケーキですけれども、実は海外では朝食としてもポピュラーなメニューです。こちら銀座林道でもデザートではなくて、ご飯の代わりに食べられるような朝食の選択肢に入るような甘くてしょっぱい味付けが魅力になっています。今回はこちらの銀座限定のピスタチオパンケーキをいただいています。パンケーキは2枚から4枚まで選ぶことができますので、自信がある方は4枚、程よくいただきたい方は2枚にするのがいいかもしれません。ちなみに沖縄本島で人気なのはエッグ&ミートパンケーキ。そちらはパンケーキに特大ソーセージやスクランブルエッグ、ウォームメープルバターが添えられている一品になっていますので、気になる方はそちらを注文してみてください。甘い系のパンケーキで言いますと、フレンチトースト風に仕上げられたふわサクッとした食感が楽しいフレンチパンケーキやチョコチップパンケーキなど、シンプルな中にこだわりを感じることができる様々な種類がございます。そんな中、今回注文しましたピスタチオパンケーキは、ピスタチオクリームの下にイチゴのジャムが入っていまして、食感の違いを楽しむこともできます。トッピングだけではなくてパンケーキそのものも実力派。ほんのりとした甘みとバターミルクの香りが口いっぱいに広がりますパンケーキ。一方でピスタチオとベリーをしっかりと受け止めていて、添えられたバニラアイスやウォームメープルバターとの相性も抜群です。そして最後にご紹介しますのは X コーヒー銀座というコーヒー店。こちらは2024年6月に誕生したばかりの注目のコーヒー専門店です。シックな濃いブラウンのウッド調の外壁からも高級感が漂っておりまして、銀座に並ぶ最高級のブティックにも引けを取らないような、まるでコーヒー業界の最高級ブティックのような店構えを彷彿とさせる空間です。店内に一歩入りますと、グレーをベースとしたシックな内装になっていまして、いわゆる韓国風な無機質なカフェ空間が広がっています。X コーヒーはコーヒーの力で社会から争いと孤独をなくすを理念とした株式会社アフター3が運営するコーヒーショップ。創立者の方がフィンランドを訪れた際に、フィンランド人が幸福度の高い生活にコーヒーを密着させていることを見つけて、2019年5月に若干24歳という若さで東京秋葉原にキエロコーヒーを立ち上げたことからスタートしています。フィンランドにはコーヒー休憩という制度がありまして、食事の休憩の他にコーヒー休憩を必ず設けるように法律で定められています。例えば6時間以上勤務の場合は、労働条件として15分のコーヒー休憩を1日に2回設けるとのことです。そんなフィンランドの文化に感銘を受けたキエロコーヒーのアフター3が運営するコーヒーショップ X コーヒーでは、ただ消費されるだけのコーヒーではなく、コーヒーを知る、体験する機会を提供する店舗を研究しまして、トップクラスの農園から届いた素材を最高の形で届けているとのことです。焙煎には最新技術が搭載されたギーセンの W6A という機器を用いていまして、焙煎士のクリエイティビティと最新技術を掛け合わせた、まるでアートとサイエンスと掛け合わせたような技術が採用されています。銀座にはグリッチコーヒーさんという、またそちらもコーヒー好き必見のお店がありまして、過去にもご紹介してるんですけども、こちらの X コーヒーさんも同様にして提供されている豆から好みを引きながら提供してくれる点が特徴的です。取り扱っている豆のラインナップも訪れたタイミングごとで変わりますので、定期的に通いつつ、気になる産地や気になる農園の豆を知っていただくのもいいかもしれません。コーヒー豆はとても奥深くて、この日もゲイシャ種という最高品質の豆をいただいたんですけども、なんとブラジルのゲイシャでした。
芸者といえばパナマのイメージが強かったんですけども、今回ブラジルの芸者をいただくことができまして、また新しい知識を身につけることができました。もう一つ補足すると、銀座の近くの日比谷にはゲシャリーコーヒーというそちらも芸者専門に扱ったコーヒー店がありますので、気になる方はそちらを訪れてみるのもいいかもしれません。さて、この日はこだわりのカフェラテと一緒にチーズケーキもいただきました。今回いただいたチーズケーキは特に人気メニューで売り切れてしまう日もあるとのことなので、なるべくランチタイムちょっと過ぎぐらいに訪れていただくのがいいかもしれません。今回はこちら自家製の抹茶チーズケーキでいただいてるんですけども、バスクチーズケーキは高温短時間で焼き上げていまして、表面はカリッと中はトロッとな濃厚なチーズの味わいを楽しむことができました。チーズケーキ以外にもガトーショコラやバナナブレッドもありましたので、気になる方はそちらもペアリングしてみていただければと思います。以上、今回は2024年最新レポートを銀座カフェ&グルメ6選としてご紹介しました。ちょうど今年私はオーストラリアとイタリアに旅行してましたので、イタリア発フリンチのパンをいただけるスターバックスさんとか、イタリアにインスピレーションを受けたパンニーニさん、オーストラリアンスタイルの料理が魅力的なメトアカフェ&キッチンさんも本場の味を思い起こすような感じでとっても楽しく過ごすことができました。もちろん旅の思い出補正も図って現地で食べた味とはまた少し違ったように感じたんですけども、逆に日本でイタリアンとかオーストラリアンスタイルの食べ物を食べた後で現地に行ってみてその味わいの違いを感じていただくのもいい楽しみ方なのかなと思いますので、むしろ日本のお店をしっかりと知っていただいた後の方が海外旅行って結構楽しめるのかなと思っています。もちろん人生の中でいろんなアプローチがあると思いますので、皆さんでも好みの楽しみ方を探していただいて、限られた人生の食事の回数を充実させていただければと思います。以上、ミッキーでした。ありがとうございました。